木島とは息抜きにあって勉強は他の日にすればいい。あまり我慢するのもストレスだしね、うん、時々ならまあ。じゃあいつ開く？今週末だとうち誰もいないけど来週以降ならファミレスとかで。ちょっと騒がしいけど。来週頭にテストあったな。今週末にしようか。嬉しくてあんまり考えてなかったけど、家に誰もいない日に部屋に二人って。真面目にやろう。木島今見た？もしかして襲いかかってくる？やっぱりツルツルパンツで正解だった。これで何があっても大丈夫。ナイス私の研究と対策。わあ、それはツルツルパンツだね。当然。さあいつでも来い木島。あやなくも隔てけるかな夜を重ね、さすがに慣れし夜の衣を。源氏物語だよ。これを現代語訳してみて。光源氏が若紫と初めてエッチした後送った手紙だよ。なんでずっと何もしなかったんだろうって言ってるんだよ。何もしたらしたで若紫はショックで拗ねて起きてこないんだよ。源氏ってば鬼畜にも程があるでしょ。あやな雲ってどんな雲かな。そこから。何、ごめん。もう何気取ってるの。本当は狙ってることがあるだろ。何も。俺は真面目に勉強を。絶対嘘だって。部屋の中に二人きりだよ。私のこと好きなんでしょ、気になってるんでしょ。私だけが期待してるなんて。